早くも春が訪れているね。早咲きの河津桜だよ。もう2輪咲いているよ。今にも咲きそうなつぼみもあるよ。とても綺麗な桜色だよ。せっかく綺麗なので。カエルちゃんも連れてきたよ。まだ昼間だから。ぼーっとした顔してるね。チャンネルでは飼育している生き物を紹介しているよ。よかったら覗きに来てね。チャンネル登録、高評価、コメントもよろしくね。